私は中南米生まれの日本人のパパとコスタリカ人のママを持つハーフです。生まれてすぐ家族みんなで日本に引っ越したので、3歳まではずっと日本で過ごして日本語もペラペラだったそうです。恐れ知らずでやんちゃな女の子だったみたいで、当時の大親友は男の子2人、ゆうちゃんと M 君。1人は私に似た性格で気が強く、よく喧嘩しては仲直りして、もう1人はおとなしい性格で、記憶にはないですがいつも3人で遊んでたらしいです。私が3歳になった頃、中南米に住んでたおじいちゃんが倒れ、お母さんと一緒に彼の面倒を見るためにコスタリカへ帰国しました。トロピカルなエリアでど田舎だったので、ジャングルに住んでたと言っても過言ではないです。新生活が始まって、お兄ちゃんとパパが来ないと気づき、性格が180度変わっておとなしくなったみたいです。スペイン語も全く喋れなかったので、みんなに日本語が通じないと悟り、数ヶ月しないうちにスペイン語を覚え、日本語力をすべてなくしたそうです。で、お母さんと二人っきりの生活に慣れるまでは時間がかかったけど、大自然に馴染んで楽しく遊ぶ毎日でした。広い土地にある家に住んでたので、お母さんはたくさんの動物を飼ってました。捨て犬も保護していたので、犬たちと私の愛犬と豚から、鶏に七面鳥にアヒルたちと暮らしながら、フルーツなど野菜も簡単に育つ地域だったので、完全に農業生活でした。一番印象に残っている思い出は、蛇の卵を見つけては巣からほど遠いところに隠してたことです。はい。今考えれば普通に危ないし、蛇がかわいそうですが、毒蛇が多いエリアだったので、家の近くで復活しないようにやっていたことだと思います。まあでもその努力も水の泡で、蛇はしょっちゅう家に入っていました。サソリなど大きいクモ、危ない植物に囲まれ、危機感を常に感じながら成長しました。向こうではそれが普通で、小さい頃からサバイバル力を教わります。小さいサソリに噛まれたとか、蛇を捕まえたがそのエリアの子たちにとって自慢だったりするくらい、サバイバル感に満ちた子たちばかりです。だから私も友達と一緒に森を大冒険してたし、時にはお母さんに黙って愛犬と冒険してました。これが私の子供時代の武勇伝で大切な思い出ですが、そういう風に育ったせいか、私は好奇心が高く、しっかりした性格で、夜空を見上げては私はどこから来たんだろうとか何しに来たんだろうと思いながら、意味深な質問をよくしていた不思議な子だったみたいです。でも学校では男女関係なく友達はたくさんいたし、活発で、英語と農学が得意科目で、勉強は大嫌いだったけど、奇跡的に一度も留年しなかったです。とにかくハッピーな子でした。そんな中、ちょうど7、8歳の時に10年とか15年遅れの日本アニメとかドラマがコスタリカで放送され始めました。日本とのハーフなのに、日本の文化も何も知らないと初めて深く実感して、お母さんに日本のことをたくさん聞くようになりました。どうして私の髪の毛はストレートじゃないのとか、アジア人らしさが足りないことに自分にがっかりしだした年齢でした。で、私の日本への憧れはそれから止まらず、さすがに両親も私を日本に連れて行かなきゃいけないと思い、10歳の頃に念願の日本へ移住しました。数年ぶりに訪れた日本、記憶に全くなかったので初めて見る光景ばかりで、期待した以上の素晴らしい国すぎて驚きと感動の毎日でした。それで移住した直後に日本語を覚えるために日本の小学校に入学しました。学校で日本語を数時間勉強して帰宅して、住んでたエリアを大冒険するのが日課で、本屋に立ち寄ったある日に漫画と感動の出会いを果たしました。漫画とアニメのおかげで1年以内に日本語を話せるようになって、中学生になった頃にはクラスメイトを理解できたのにもかかわらず、自信がなかったのと日本語が話せないキャラをいつ卒業すればいいかわからず、どうしようって思ってたら、数週間後にすごい気の合う
違うクラスの女子に出会って自然に話し出したら、自分の日本語力に自信を持てるようになって、友達も一気に増えました。そして同じクラスに帰国子女の女の子が隣に座っていたので、彼女とも話すようになり、最初は仲良くしてましたが、ある日突然英語のクラスの時に先生がスペルミスをして、それに気づいた彼女は私に、先生を指摘するから2人でバカにしようよと英語で言ってきました。私はそうしたくない、そうする意味もわからないと思って断りました。そしたら次の日からいじめが始まってしまいました。女子の半分以上に無視され、数週間はすごい辛かったですが、異変に気づいた数人のクラスメートから元気をもらって乗り越えることができました。優しい人もいるんだと気づくことができたし、他人に受け入れてもらえなくても自分にとって正しいことをしないといけない。先生をバカにしなかった理由で、自分は確かに辛い思いをしたけど、自分に嘘をつかない、自分らしく生きる道を選んだ大切な瞬間だったことに気づきました。それからいじめは1年間も続いたけど、仲良かった友達と楽しい学校生活を送れたし、先生など両親ともたくさん話して、元気をもらったからポジティブに過ごせました。で、急にお父さんの転勤で引っ越すことになりました。転校した学校のクラスのみんなっていうか同学年のみんながすごい仲良くて、すぐに歓迎してくれて、めっちゃ楽しい学校生活を送ることができました。私にとって最高の思い出です。で、この時期から洋楽とか海外ドラマにすごいハマって、英語を本気で勉強したいとか、インターナショナルスクールに行きたいと思って、中南米に一人で行って、向こうの高校に通うことが決まり、お母さんの親戚のところで住み始めました。コスタリカが生まれ育った国とはいえ、同い年の子たちがすごいチャラくて、カルチャーショックを受けて怖くなった思い出があります。でも大好きな海の近くに住んでたので、毎日が楽しくて友達もできてすぐに慣れました。で、ちょうどこの時期に人生で初めての人種差別を受けました。一緒に住んでたとある親戚の人から来たので、深く落ち込んだことを覚えています。アジア人であるお父さんの悪口も聞かされ、しかも私の外見を厳しく批判されたので、今まで自分の外見とか他人の外見を全く気にしたことがなかった私にとって、コンプレックスを感じ始めるきっかけになってしまいました。それだけじゃなく、恋愛経験が少ないことをバカにされ、自分のセクシュアリティについて悩み始めました。恋愛に興味はあったけど好きな人ができなくって、自分が壊れてるんじゃないかなと思い始めた頃でした。で、その親戚からの差別嫌がらせは止まらず、逆に悪化しちゃって、大人の人からこういう態度を期待してなかったので、何をすればいいかもわからず、関係がどんどんギシギシしちゃって、日本に帰国する日が待ち遠しかったですね。で、やっと帰国してからお母さんに起きたことを全て話したら、大変だったねと理解してくれた後に、その親戚の人の味方をしない姿勢で、さらに批判もせずに、すごい辛い過去を持っている人であることを私に打ち明けました。その日から相手の立場に立って考えることと、悪いことをされても人を許す大切さに、自己愛性人格障害の人と接する大変さを学びました。でもその出来事をきっかけに結局私は自信をなくしたし、しかも自分のセクシュアリティについての答えもまだ見つからず、めっちゃ落ち込みました。でも後にデミセクシャルであることが発覚したけど、当時はいずれわかるだろうとポジティブに気持ちを入れ替えて、今は将来の夢について考えなきゃいけない。頭の中がすごいカオスでした。しかも進学はどうするのとか毎日のように聞かれ、いろんなプレッシャーがあって精神的に疲れて、唯一確かだったのは海外に行きたい、留学したいだったので、留学をすることを決めてアメリカへ旅立ちました。アメリカには知り合いのもとで学校とか住むところが決まるまでお世話になって、
時たま面倒を見てた5歳児と小学生の女の子と英語の練習をして、彼らとか友達から英語を少し学ぶことができました。アメリカは自由で楽しくて、すぐにアットホームな気持ちになって、ずっといたかったけど、留学の準備も進んでいろいろ決まった時に日本へ帰国して留学のために貯金を始めることにしました。で、一生懸命バイトをしてた時に私のお母さんが倒れました。すぐに入院しないといけない状況になって、しかも病名がわからないと言われ、すごい不安になりました。彼女の入院生活が始まった数ヶ月後に難病であることを診断されました。骨髄線異常という病気で移植しないと生きる確率が低いと言われ、私はお母さんの兄弟の中で一致するドナーがいるかどうかを探るためにコスタリカに行きました。でも残念ながら検査に協力した親戚の中には一致する人はいませんでした。私はお母さんがこの世からいなくなる可能性があるという事実と向き合いたくなかったし、絶対元気になると信じてたし、とりあえず入院費とか大変だからお父さんの助けにならなきゃいけないと思ってひたすら仕事に専念しました。そして数ヶ月後にお母さんの事態が悪化して彼女を亡くしてしまいました。お母さんは誰よりも私の味方でずっと優しく見守ってくれてたかけがえのない大切な存在で私のすべてだった。彼女を亡くして自分を見失いました。その日から泣きっぱなしの生活が始まり、後悔の波に飲まれました。毎日お見舞いに行けばよかった。花束をもっとあげればよかった。数ヶ月間これの繰り返しで、お父さんは彼女が入院した最初の日から毎日欠かさずに手作りの夕食を彼女のために持っていたから、彼みたいに彼女のために毎日何かをしたかった。彼女の支えになりたかった。そうしなかった自分にがっかりして彼女を裏切った気持ちになりました。でも入院中のお母さんはポジティブさを一度たりとも失うことなく、お父さんと私だけじゃなくて友達とか病院によく来ていたボランティアの人たちとかナースたちと楽しく過ごしてたし、センバーズルとかスペイン語で彼女の病名について詳しく書かれた手作りのパンフレットをもらったりとか、日本人はなんて優しいんだろうと思いながら感動したし、彼女は大好きな日本でいろんな人に愛され、前向きな気持ちで他界したんだなと今は強く思います。暗い先が見えないトンネルに入ったかのように私は目標を失って私を大切にしてくれてた人たちから遠ざかりました。仕事をしては週末は閉じこもって乗り越えるために一人の時間が必要だと思い、英語の勉強をたくさんした時期で習得することに成功しました。でもお母さんが他界してから1年、2年が経った頃になっても精神的に悪化する一方で気づいたらどん底にいました。ネガティブな思考を持ったまま人に人生に流されてネガティブな人たちを引き寄せていたことに気づきました。当時周りにいた人たちはみんな私みたいに過去に大きな傷を背負った人たちばかりで、私はエンパスとして周りにいた人たちと自分の暗い気持ちに溺れていました。ここから出ないといけない、自分の命が危ないと本気で思いました。精神的にボロボロな状態で誰にも助けを求めなかったことを深く後悔したし、お母さんのためにも幸せにならなきゃいけない。自分のメンタルヘルスに集中して環境をガラリと変えて旅をして瞑想して過去と向き合ってから見失った自分を取り戻してハーフとしての個性を受け入れて自分を好きになってから少しずつ回復していきました。で、ポジティブに生き始めた時にマイケルに出会って今に至ります。最近は自粛などいろいろと大変な時期だからこそ自分のストーリーを通して辛い過去とか今まさに大変な思いをしている視聴者さんのために何らかの励みになればと思ってこの動画を作ってみました。
ぜひこの自粛期間を利用してスキルアップ、セルフケアなど将来の目標を見つけるとか、とにかく明るい未来を浮かべてみてください。